こんばんは。聞こえてますか？はい、4月12日、今日は水曜日ですね。水曜日の農業日を担当する川崎さくらです。よろしくお願いします。2回目、やった2回目です。今日は水曜日なんですけど、皆さん、今日はどんな一日をお過ごしになられたんでしょうか？わー、いっぱい。偉すぎる。あー、嬉しい。ありがとう。なんかいっぱい来てる。すごい。仕事です。あー、すごいな。お掃除。いっぱい。あー、大学。あー、試験も。こんな時期に試験もあるんですね。すごい。皆さんお疲れ様です。今日も、頑張った皆さんは本当に本当に偉いですよ。3週間ぶりくらいに行ってみた。今日は今から農業日選手権をまずはやりたいんですけど、今日の競技はなんとハイスピード足し算です。わーい。くじボックスから紙1枚を引いて、そこに書かれている5つの数字の足し算をして、答えを紙に書いて発表するまでのタイムを競います。週の中で最も早く足し算ができた人にご褒美として素敵なプレゼントが贈られるそうです。もし答えが間違えていたら失格になっちゃうので頑張ります。じゃあやりますね。早速やってみますね。よいしょ。引いていきます。応援してくださいね皆さん。いきますよ。よーい、スタート。はい。正解？9秒だそうです。やったー。9秒だそうです。ちょっと失敗しちゃったな。結構今緊張しちゃった。書けますね、ここに。早いの？これは。どうですかね。こんな感じです。よいしょ。私はこのめっちゃこの足し算っていうんですかね、なんか算数クモやってたのでめっちゃ好きで、もうあれですね、なんだっけ、数学の高校とか中学の時に数学の問題集をなんかそのテストでいい点を取れた時のなんかもう何でしょう、達成感をすごい味わいたくて数学の問題集5週くらいやってましたね。あ、現在1位だそうです。うわ、嬉しい。やった。ちょっとな、悔しい。もう一回いつかリベンジさせてください。そうですね。皆さんは好きな教科とかあるんですか？理系なんだ。理系なんですね。やばい。いっぱい来ててもうわからない。日本史。すごい。日本史すごいな。歴史得意な人すごいな。暗記系でも私現代文が国語が苦手で、なんか算数は得意だったんですけど数学とかもうね、現代文が苦手なので、もういつも現代文のテスト始まってもう一問もわからないっていう、なんかもう本当に何でしょう、独特の
緊張感がいつも生まれてしまって、なんかやっぱ現代文に対してめちゃくちゃ嫌悪感がありますね私は。お、1万人ありがとうございます。嬉しい。なんかいっぱいいっぱい来てますね。じゃあちょっと、俺も無理、え、共感してくれてる、嬉しい。仲間や、原文一万シュワシュワって、あ、虹がすごい、かわいい、なにこれ、すごい、もっと人呼んでくる、めっちゃ優しい、ありがとうございます、嬉しい。なんか早いですねこれ。あ、でも私あのあれですよ、あの美術は苦手でしたね本当に。なんかあれですよ、もうあの教科の中で唯一もうダントツ美術が低くて、でももうあのなんか美術ってなんでしょうね、あの対処法がないというか才能なのかなと思ってて、美術と現代文は。なので結構他の科目でなんか地道にやってましたね。そんな感じですね。じゃあちょっと次の話題にそろそろ行きたいと思います。はい、32枚目シングルの人は夢を見ろ、あ、人は、すいません、大事なところで噛んじゃった。ちょっともう一回やりますね。あー、もう大変だ、やってしまった。最初1からやりますよ。あ、すごい、お菓子みたいな、パレードみたいになってる。すごい、これ面白い。あ、終わっちゃった、レインボータイムかな。ちょっと仕切り直してやるので聞いててください。32枚目シングル人は夢を二度見るが現在発売中です。わーい。私はこのジャケット写真、これ、あ、またレインボータイムだ、なにこれ、あ、終わっちゃった。早いですねこれ。またなんかあったら教えてください、レインボータイム。出遅れたって書いてある。これはですね、筒井さんとあの梅沢さんと一緒に撮らせていただいたんで、またレインボータイムだ。楽しいこれ。あ、流れ星もすごい、なんでだろう、あれ、あ、虹まで、すごい、なんかどんどん進化、あー、またいや、話せない、ちょっと一瞬いきますよ、これ一瞬いきますよ。これはあ、そう、筒井さんと梅沢さんと3人で一緒に撮ったんですけど、やっぱりあの筒井、あ、もうレインボータイムがね、ちょっと一回こっち集中してくださいね、これ。これはあのちょっと一回話中断しちゃいますね。あれです、あの2人ともまた始まった。あのポージングがめちゃくちゃうまくて、お上手で、やっぱりあのなんでしょう、あの長年もう鍛錬されてきたんだろうなっていう、わざとやってますこれ、レインボータイム。ちょっと話させてもらっていいですかこれ。これはあのそう、長年鍛錬されてきたんだろうなっていう、やっぱ表情が本当に素晴らしくて、あのなんでしょうね、顔のあの表情の力の抜き方がすごい上手くて、私とか結構あの顔に結構緊張が出ちゃうタイプなんですけど、もうなんか抜け感がすごくて、お二人は、なのでどうしたらいいんですかねっていうのを梅沢さんに聞きました。そしたら、いっぱい雑誌を読むっていうあのあれですね、返答をいただいたので、私も前からもともと雑誌読むのすごい好きで見てたんですけど、もうさらにあのなんか熟読してます。見てください、この緊張の顔つき、ぜひぜひ見比べてください。買ったよって、嬉しい、ありがとうございます。あ、見えないか、ちょっと見えない、じゃん、すごい、レインボータイムが終わらないよこれ、どうして、
分かったら教えて、ここでコメント欄で。ちょっと次行こう。私はそのこの3話したいことがいっぱいありすぎて一回I love you だってありがとうちょっと話そう、ちょっとやめよう。でこの筒井さんがちょうどフォーメーションが隣なんですね。なので今まで乃木野で1回しかほとんど本当に喋ったことなかったんですけど、このなんだろう、いつからだろうな、なんかやっぱ隣っていうこともあって結構最近おしゃべり、あ、映さないと、おしゃべりさせていただいてますね。めちゃめちゃもう音楽の I love you だって Thank you so much あれですね、あ、そう、あやめも言ってたって書いてくださってるんですけど、あやめさんもこの間最近話してるって言ってくださってたみたいで、私はそれがめっちゃ嬉しくて一人でママに報告しましたよ。もう嬉しいって、こんな感じになりましたテンション高い、テンション高いんですかね。なんかあれですよね、皆さん結構私テンションどんな感じなんだろうみたいな結構謎に思われてる方いると思うんですけど、結構仲いい子の前だとこんな感じですね。まだまだこれからたくさんあれですよ、そういういっぱい喋っていくので聞いてくださいね、いっぱい。あ、これ見えないだこれで、その筒井さんと音楽の趣味が合いすぎて、この間プレイリストをお互い一瞬見せ合ってたんですけど、え、私も一緒って言って、え、私のプレイリストって言われましたそのくらい一緒だったみたいなのでめちゃめちゃ嬉しかったです。最近の報告、あとこのジャケット写真の思い出だと、依田さんと、なんだろうな、あれ全体のですかね、全体の写真が一緒だったんですよ。全体のジャケット写真がお隣だったので、その時に初めてじっくりお話しさせていただきましたちょっと待って、時間大丈夫かな。もうみんながレインボータイムで、あー本当に出た、かわいい、大丈夫かな、時間みんながちょっといっぱいやるから集中力を自国の料理人っていっぱい来てるんですけど、そんなこと言わなくていいじゃないですか。メンチカツ作ってハートって本当に言ってますそれえ、でも本当に見ました、皆さん。私も本当に放送収録、あ、もう収録した日はそこまで自分のあれに分からなくてどういう状況なのか。でも乃木坂工事中、かわいいいっぱい来てる乃木坂工事中がの収録があった時に、あった日からこの間の放送までも私はもうどうしようと思って、もうこれはもう皆さんもう見送りに来たら、見送りでもめちゃくちゃ言われるんだろうなと思って、地獄の料理人ってでもあれ難しくないですか。なんかおばあちゃん家で料理、春巻きとかそのお手伝いをしたことあったんですけど、これやってみたいな感じだったので言われたことをやったことしかなくて、なのでやっぱりめちゃめちゃ難しかったです。でもレシピがあればいける気がするんですけど、どう思います？もしかしてまたレインボータイム始まったんですけど、喋ってほしくないとかあります？それはレシピ見れば誰でもって言われちゃった。うわー、それは悲しい。レシピがあればできる、いけるいける、
私あの本当にどうでもいいことなんですけど気づいちゃったことがあって、エプロンが多分あの日3種類くらいあったんですね。でもカキさんとお揃いだったんですよだから私すごい嬉しくて、カキさんとあの何でしょう、あのね、あそうそう、カキさんとエプロン一緒だって、一緒でしたって言ったらもうめちゃめちゃ笑ってくれて、なんかお揃いだったのがちょっと嬉しかったので、気づいた方いますか？どういうことやねん危険な顔より笑われる。そう、なんかでもさっき家庭科得意なのって来てたんですけど、家庭科、私その家庭科と技術とか、これあれですね、自分が喋ってて話したいことがいっぱい来るから困っちゃいますね給食は得意でしたってどういうこと？え、裁縫とか、え、なんかいっぱい、あ、これピアスじゃないですよ、イヤリングです。髪伸びた、伸びたんですかね、結構昔からこの長さですね。呪われたエプロン、ひどい。あ、ちなみにあれです、工作、その工作美術、工作美術、家庭科が苦手でした。図工か。あ、お洋服はあれですね、覚えてますか、これあげたかな、これも1年前に買った春服のやつなんですけど、1年前のにブログであげた気もしますね、これはあげたかな。お洋服好きなんですいつも言ってる、もう本当に白ばっか着てて、これも白じゃないですか、もうほとんど白ですね。臭い酢豚、ひどい。臭くないですよ、あれ聞いてください、あのあれはいい、分かってますよ、自分でもできてないのは。なんですけどまずいやつ多分入れてないです。なんか美味しそうな匂い、ま、全然結果として全く違う料理にはなっちゃいましたけど、でも調味料は美味しいものを入れた気がします、気がしますというか入れましたあ、そうだ、ちょっと次の課題というかお話に行きますね。前回メンバーからカキさんだ、あ、ちょうどカキさんの話をしていたらカキさんからじゃん、さくらちゃんへ私の似顔絵を描いてください、にっこりにっこりですって、ありがとうございます。カキさん、これでもあれですね、カキさんの顔を想像しながら描くってことですよね。わあ、これは結構一大事事件。いやー、見本、ああ、ちょうどあれだ、私めちゃめちゃラッキーガールかもしれません、ここにありました、オレンジのカキさんが、これをこれをあれですね、見本にしながら描くので描きますね、ちょっと少々お待ちください、皆さんで話しててくださいカッキーはサクタンの絵が好きって言ってたよっていうコメントがありました、本当ですか？気合を入れて描かないと。でもカキさんってあれですよね、斜め前髪が特徴な気がします。皆さんお話し会続けててくださいね、私は描いてるのでよいしょよいしょ、で斜め前髪で横長なんですかね、カキさんの目って。でもちょっとな、初めて私あれですね、斜め前髪の方を描く気がします。ちょっと皆さんお待たせするのもあれなので早く描きますけど、私史上一番可愛い
かわいい絵が出来上がりました。いきますよ、オープン。見えます？これかわいくないですか？いつもより。おお、え、わかります？やっぱりこの私のことを応援してくださってる方はね、ご存知だと思うんですけど、結構日によってやっぱ同じ、皆さん同じって言うんですけど、やっぱコンディションがちょっと違うので。わかります？これ、ほっそりしてるね、そっくり。わあ、ほぼ目が特徴的だね。やっぱね、カキさんは目がキラキラしてるので。キラキラしましたけど、コンディションやっぱ顎もシュッとされてるじゃない。あ、過去一上手、めちゃめちゃ嬉しい。やっぱり先輩を描くので、ママに私明日カキさんの絵を描くんだよねって言ったら、それはもう練習しないとだよって言われてたので、やっぱ練習したんですよ。なので過去一のクオリティで出来上がりました。カキさんに後で見せたいな。宿題でした。明日のメンバー、明日のメンバーのヒント、宿題、ここで、次回の乃木曜担当メンバーに宿題を出そうと思います。明日のメンバーはチャカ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 チャンチャン、井上なぎちゃんです。皆さん盛り上がってください。なぎちゃんです、嬉しい。なぎちゃんに宿題を出したいんですけど、なんかやってほしいこととかありますか？いっぱい送ってください、教えてください。でも私はやっぱあれだな、なんか可愛いことを、可愛いというか、なんだろう、そういうなぎは綺麗なイメージがあるじゃないですか。なので結構そういうなんかリクエストしないとやってくれないようなことがいいですよね。なんかあります？え、ズッキュン、ズッキュン、ニャンニャンニャギ、サク、ニャギ炭酸、ニャギキッス。え、どうしよう、何がいいかな。ありがとね、いつもこの謎タイムいっぱいありがとね。これよくわからないけど、ちょっと原因不明なので、わかったら教えてください。え、どうすんよ、どうしよう、新しい必殺技、それでもあれかな、ちょっと負担かけちゃうかな。え、どうするどうする、ちょっとみんな多数決で決めよう。これは私は優柔不断なんですよ。かわいいことにしよう、似顔絵お手本、ニャギ、ニャギのニャギタイム、どういうこと？え、つまどうしようどうしようどうしよう、ニャギ炭酸、ニャギ炭酸やってもらおうか。そうしようそうしよう。ねえ見て、パッて開けたらこれ。何これ、どういうこと？え、あ、反対ってことね。え、ここ開くとかみんな知ってました？ちなみにこれ物ボケとかしてる売るタイプじゃないので。こっちですよ、みんなお忘れなく。ニャギタン勝手に忠告しちゃった。ニャギタンさん、ニャギタンさんね。なんかの乃木曜ってあっという間ですよね。もう「ニャギタンさんギャグしてんの？」って、ひどい、物ボケしてないのに。
めっちゃさっきテンション高いって言われてて、ちょっとびっくり。なんかね、仲良い子と喋ってる時ずっとこの調子で喋ってますよ私。なぎえ、じゃあちょっと見せますね。はい、あ、ひらがなだらけでめちゃめちゃ見づらいですねこれ面白い、面白くないですかこれ。ちょっとあ、そうだ、ちょっと言いたいことあったんですよ。ヤギと、ヤンキーをやります今度今度見ました、あの予告のやつ。ニャギと神奈川県なので、私たちは二人のコンビでヤンキーになりました。初コントです、初コント。井上なぎちゃんとヤンキーになりました。ちょっと本当にまだね公開されてないと思うので説明が雑なのよって言われちゃってる、あーごめんなさい。今からちょっと裏話をしたい、知ってもいいですかちょっとだけ。あ、失礼いたしました、主語が抜けていて、乃木坂スター誕生の新しい番組が、新しく超乃木坂、もういつも大事なところで噛んじゃうんですよね、もう一回いきますね、見なかったことに。超乃木坂スター誕生が4月から始まるんですけど、一回いいですか、2万人ありがとうございます。次いきますね。始まるんですけど、そこね初コントね、井上にゃぎちゃんとヤンキーをやるので、で本当に2人ともヤンキーってどうなったらいいのかなというか、ヤンキーってなんだろうねって2人とも話してて、あれですね、2人とも何でしたっけ、ヤンキーのあれ、ヤンキーの代表的なやつ、今日から俺は見て、私は勉強しましたよヤンキーをちゃんと。なので見てくださいね。ちなみに橋本環奈さんのヤンキーの役を今見て、こうなろうって思いました思いました。もう本当にニャギのファンの方は絶対に見てほしいです。ニャギはなんか、なんだろう、もうね、美しいヤンキーって言ったらいいんですかね、なんかかっこいいので、とにかくニャギが。なのでね、見てくださいねちゃんと。あー絶対見る、ありがとうございます、ハートすごいな。乃木曜日楽しいですね、なんかあっという間すぎて。あ、これね、ちょっと今からのフリップを付け足します。ネギ炭酸シワシワを、なんかファンの方によく、ファンの方だけじゃなくて、なんか字が意外っていうか、結構多分どちらかというと可愛い感じの文字じゃなくて、丸文字書きそうなタイプに思われがちなんですけど、結構 いかつめな文字なんですよねお兄ちゃんに前に、なんで桜ってそんな字がいかついのって言われて、結構グサってきましたね。結構止め跳ね払いをしちゃうタイプですということで、だから女の子っぽい字の子めっちゃ憧れるんですよね。憧れです、私の。早すぎる、そろそろかな、本当に寂しくて寂しいんですけど、の曜日、水曜日終わりの時間です、悲しいはい、今日はでも最初は
何話そうってちょっとねどうしようと思ってたんですけど、皆さんがいっぱいコメントをくださったので最高に楽しかったです。ありがとうございました。次回の乃木曜日の配信時間は決まり次第ショールーム公式ツイッターでお知らせします。それでは今日のお相手は川崎さくらでした。バイバーイ。